こんばんは。こんばんは。超ベリー何でしたっけね。超ベリーバードなワールドでベリーグッズの羽休め、私たち超ベリーバードです。よろしくお願いします。いっぱいいるね。ね、お花っていうか風船があって、びっくりした。ありがとう。ありがとう。超可愛い。嬉しかった。本当は私
白目の予定だったんですよ。誰だそうかね。そう、まあもう陰性しかいないんで大丈夫だと思うんですけど、陰性ベリーバードとして、これからは明日もイベントがあるので頑張っていくので、よかったらまた来てね。いやありがとう。ありがとう。ありがとう。おきんとんが、自己紹介しよう。そうだった。ちょっと考えたの。はい、見て。はい、パリピップパーパル担当おきんとんです。せーの、おきんとん。ありがとう、次はゆいちゃん。はい、新婚ピンク担当ゆいぞろすです。ご飯にする？お風呂にする？それともゆいぞろす。よろしくお願いします。よろしくお願いします。普段そう黄色でやってるんですよ。でなんか大体黄色でいいんですけど、グループの色が黄色だから、なんかグループの時はピンクになるの。そうね。そうなの。新婚なんで。はい、みんなの内縁の妻を目指して頑張っていきますので、ズブズブやっていきましょう。行こうね。はい。ママ、絵になるね。日常、今日も暑とね。私たち超ベリーバードでした。ありがとうございました。バイバイ。ちょっと悟りの神回収する間があるんで、いい感じに盛り上げといてもらっていいですか？いいですね。すいませんね、本当に。タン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 